にゃおーっす。ショート階段。狛犬。私は毎日、学校から帰る途中にある神社でお参りをしていた。神社には狛犬が2体あった。一体は口を開けていて、もう一体は口を閉じていた。私は口を開けている狛犬に触れると幸せになれると信じていた。ある日、私はいつも通り狛犬に触れようとした。すると、口を閉じている狛犬が、今日で終わりだよ。と言った。